色綺麗。そうです、はい、こんな感じになりました。かわいい。ちょっとレイヤードにしました。はい、フードっぽくない。ワンポイントありますね。そういい顔してる。あ、緑でいい。こうやってもこのままやって、そんなこういうはい、今日どこにいるんでしょうか。はい、後ろに見えてますけど、エレガンスイズです。多分知ってる人もいると思うんですけど、改めてっていうところをね、ご紹介したいなと思ってきました。今年は新しいのも出てるらしいですね。まあ、寒くなってきたんでね。ね、やっとね、やっとだよね。はい、じゃあ早速お呼びしたいと思います。入江さんです、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はよろしくお願いします。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。大会系ですね、はい、今日はね、元気に隣の美しい美女は、はい、PR の、うん、はい、石川でございます。石川さん、よろしくお願いします。はい、はい、早速なんですけども、改めて、はい、エレガンセイズ知らない方もいると思うんで、はい、エレガンセイズについて教えてください。はい、エレガンセイズはですね、原料にこだわったカシミアの製品を中心に扱っているブランドでございまして、はい、で、まあ、カシミアのね、マフラーってたくさんブランドがあると思うんですけど、うんうんうん、その中でですね、やっぱりこだわり抜いた原料、原料っていうのが、うん、やっぱり特徴なんですよ。純血のヤギです。純血のヤギ。純血のヤギ、はい、犬も雑種とか純血とか、うんうん、いろいろこう血がね、あると思うんですけど、で、他と交配する時ってあるの、ヤギが。あるね、あるみたいです。で、カシミアの良さって3つ大きくありまして、うんうん、まずはね、白さ、白さ、あとはね、繊維の細さ、細さ、あとはね、長さなんですよ。へえ。その、カシミアでいいとされる特徴を持った純血のヤギから取れたカシミアを使っていると。へえ。それも一つ特徴です。エレガンセイズはウチモンゴルの非常に繊細な原料を使ってますので、うんうん、細いやつ、細い、なんかこの柔らかさ、確かに、ね、あとね、このね、とろみです。とろみ、はい、そんな片栗粉つけたような声で、いや、もうありがとうございますでもこのね、とろとろするとろみが特徴なんですよ、うん、生地の、ちょっとつけてみてください。こんな、はい、感じですかね。そうです、はい、とろみというのは、とろみです。とろみで、この織り物ですね、織り物で生地を編んでいくんですけども、うん、その織り機にも非常に特徴がありまして、うん、織り物で有名なのってやっぱイギリス、先ほど出た、うん、あとはね、イタリアも有名です、うん、で、このエレガンセイズの織り機はそのイギリスとイタリアのですね、ハイブリッドの、なんでこうしっかりドレープは出るんですけども、うん、優しくイタリアらしいこう繊細な作りと。工場はどこにあるの。工場はウチモンゴルです。あ、なるほどね、はい、で、一貫生産を行ってヤギを育てるところから、うんうん、製品までですね、全て管理して純血の原料ですね、うんうん、使って製品にしているという特徴ですね。それだけ結構珍しいの。珍しいんです。だこの大判で 42,900 円です。安いよね。高くなってる、はい、高くなってるって聞くんですね。うちもまあ、昨年比べて少し値上がりをしたんですけども、はい、まだ安いですよね。で、思っていただけると嬉しいかなと思います。いや、もうちょっと高いよね、はい、うん、これは、ね、190センチ長さがありまして、うんうん、幅が、ね、70センチです。こういう羽織ってもらったりとかしても、あ、こういう羽織り方も可愛いと、はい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 、これ絶対守ってあげたくなるやつじゃないですか。はい、うん、うん、ね、かわいいね。で、今年はね、少し何何何、おばあちゃんみたいな昭和、やっぱ昭和ですよね。かわいいね。原料の、ね、特徴を今お話したんですけど、うんうん、今シーズンはね、クリムトというウィーンの絵のですね、アーティストがいるんですけど、うんうんうん、そこの方の風景画からですね、インスピレーションを受けて作ってコレクションです。で、うん、やっぱ白度が高いんでブリーチをしないんですよ。だから色を抜かずに綺麗な色がのりますんで、うんうん、あ、でも結構いろんな色入ってるんですね、はい、なんでそのちょグラデーションがこうね、綺麗に出るような、うんうん、はい、こういう繊細の色もね、なかなかね、原料がよくないと出ないんですよ。何色が売れるんだろう。このやっぱり今年はグリーン。グリーン。なんでなんで。まあ、トレンド的なものもあるかもしれないんですけど、うん、グリーンのやっぱり色味、うんうん、まあ、これが一番オーダーは入ってますね。確かに発色いいもんね、はいはい、発色綺麗。そうです、はい、赤も青も入ってるから何の服にも合いそうじゃない、はい、このね、綺麗な発色がこの顔周りがね、こう華やかに見えると。確かに確かに、そこに意識して作ってる。こっちはでもメンズ向きそうだね、色味的にね。ポケットもなんか着てるの。あ、なんかやっぱりいいですね。あ、そうです。一番じゃあその左の緑やってみましょうよ。はいはいはい、行きますよ、はいはい、おー、いい顔してる。あ、緑でいい。緑似合うね。そう、あ、いいですよ、はい、確かに。そうなんですよ、うん、はい、今の服にも合う。ホワイト緑よくない、はい、かっこいいじゃないですか、はい、うん、だって本気で欲しいってなかった。本気で欲しいんですよ、ね、
だってさ、1個持ってるの赤だっけ。赤です、ね、あ、赤、はい、赤のチェック持ってる、赤黒、ハケさん赤とかプレゼントとしていただいて、あ、そうそうそう、クリスマスプレゼント、あら、はい、あ、これ2本目としてね、今年は、うん、そうなんですよ、赤の次は緑。で今日でも明石さんびっくりしたんですけど、明石さん今日革靴履いてました。履いてましたね、そういえば。あら、いや僕、いや、明石さんって革靴って僕初めて見て。あら、あら、って最近。いつから革靴ぐらい履かせてください。すっごい着るじゃないですか。いやいや確かにギフト良さそうだし、しかも年代も問わないもんね。あ、そうですね、はい、はい、これはいいと思った、はい、いいね、はい、うん、メンズレディース、お父さん世代から若者のこのね、あとこのね、寄るとね、このウェーブがね、わかりますかね、アザミノでこう書くんですけど、うんうん、その時にウェーブが出てこの柔らかさを出すんですよ、このふわっとしたやつ、はいはい、そして無地も、そう、はい、無地でもちょっと、はい、あの網違いません、そうなんです、ね、あの無地はですね、うん、軽く仕上げるような編み方で、うんうん、あとフリンジがついたものになってます。ちょっと持ってやると結構軽さを感じる、あ、本当だ、ふわふわ感もこっちの方が空気すごいはらんでる感じ、はいはい、全然こちらがでもみっちりしてる感じ、こちらはふわーってしてる感じ、はい、さっきのよりも若干そうです、幅、こちら幅が少ない、はい、そうです、でもなんか生地感がふわふわしている感じ、はい、ボリューム的にはそんな変わらないよね、はい、で巻くとね、巻いていただくとあれなんですけど、うん、はい、結構ねボリュームはしっかり出ます、しかもフリンジ効いてますね、そうなんですよ、案外この、はい、動きが装飾性が出る、はいはい、これはね今回新しくイエローとグリーンが新色で出てます、これがイエローとグリーン新色、はい、新色です、結構発色いいですよね、はい、黄色も、はい、めちゃめちゃクリアもなんかいろんな洋服に合いそう、うんうんうん、ね、うんうん、西川さん、チアリーディングの全国大会で、うん、チアリーディング部だったらしいですよ、上位、上位ね、全国大会で、バク転できたらしいですよ、すごいです、すごいですね、今できません、最後にはそう、バンって最後にねそれでは次回の動画でバンみたいなシミュレーションできます。今日、私服をなんか何枚か持ってきたので、はいはい、私服スタイリングしたいなと思います、このタイプで、まずじゃあまずこのタイプで行ってきます、はいはい、じゃん、こんな感じになりました。かわいい。ちょっとレイヤードにしました。はい。そう、これ今白とグレーを今レイヤードしてます。二重巻きですね。そう、あったかさも。さすがの。そう、二つあるの。はい。反則じゃないですか、それ、ね。反則？そんな、そんな私、はい、ダメなことしたかな。ダメ使いですよ。そう、なんかね、色単体でもさっき見て可愛かったけど、はい、今回ね、たくさん色があるから、うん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 、重ねる楽しさあるなと思った。はい、はい。確かにね。ね。すごい、白グレーも可愛い、ね、より首元にボリューム出てね、可愛いですね、しかも超高い、 ありがとうございます、下はなんか、ね、ボーダーの意味はあるんですか、爽やかにしてみようかなって、うん、ね、だとあとみんなボーダー持ってるかなと思いますかね、はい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 、結構いろんな色で合いそうだよ、うん、あー可愛い、何見せ方、なるほどね、とか例えばカップルとかで買って、うん、はい、仮パクして重ねるとか、うんうん、はいね、まあ、堂々と言います、ね、怖い、はい、でも値段これ31,900円、値段も良くない、はい、2枚買える値段というか、はい、うん、この方もあるし、はい、そうなんです、こっちがですね、うん、あのこのカシミヤのボアなんですよ、裏毛です、裏毛で編んで、すごいカシミヤのこれ珍しいですよね、足も、はい、三角形になってます、はい、こんな感じです、あ、ってことはもしかしたら首からかけると、はい、後ろが可愛いパターンですか、そうです、ああそうです、こういうやつですか、そうです、そうです、そう、この三角形可愛いね、はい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 、あったかいしふわふわ度が全然違う、はいはい、巻いてね、スカーフっぽいというかな、はい、はい、あ、入江さんもね、いいですか、やってすいません、ええやん、メンズのアフガンってワイドもあるよね、はいはい、うん、これにレザージャケットとか着て、あ、かわいいですね、モテに、あ、かわいいですね、モテに行くつもりでしょう、サイズもちょうどいいね、整いましたみたいな、一応やらないでしょ、これは大きさはどんな感じになるんですか、はい、全長が180センチ、180もあるんだ、はい、意外とあるんです、意外とあるね、はい、はい、うん、あ、確かに、確かに、はい、でこれ一応ですね、はい、3色の展開になってます、なるほど、はい、これ柔らかくていいな、はい、でこれの生地替え、今回これが新しくなって、うん、ダイヤモンドカットになっている、あ、本当だ、ひし形、さっきは三角だったけど、はい、これも柔らかい、はい、このカシミヤ100です、普通ならまあ普通ですよ、普通ですよ、はい、はい、こういうやつとか、あとは
それもねいいですね、コンパクトにね。そうそう、はいはいはい、このねちょろっとだけ見えるの可愛いの、これが長方形だったら結構ボッ、そうですね、出るんだけど、先って細いだけで全然なんか、あ、でもそうだ、巻きやすいですよね、うん、巻きやすくなる、はいはいはい、じゃあちょっとこれでスタイリングしてみたいなと思います。はい、ね、2パターンある。まず普通、まず普通に着ようっていう、色は黒にします。黒で、はい、じゃーん、こんな感じになりました。なんか、はい、フードかぶってる人みたいに見せたいな。なるほどなるほど。フードっぽくない？あ、ワンポイントありますね。そう、しかもホリデーシーズンじゃないですか、はい、皆さんディナーに行きます、はい、大抵の大人女子は背中を出すんじゃないのか出すんじゃないのかということで、背中出した時もあったかいよというところです。なるほど。もう一パターンはまた全然違うやり方にしようかなと思って、はいはい、じゃーん、こんな感じになりました。すごい、バンドっぽくしてみました。すごい、これはか、これは、おー、結構結んである感じ。あー、結べるんだ。適当に、結構長いから結べますよね。そうそう、これはね、発明ですね。発明ですかはいありがとうございます。これはそうですね、はい、そう、でも結構ね、いろんな使えるなと思って、あとこれね、あの前後逆もいけました。ああ、もうね、なるほどね。そう、こういう感じもいけるかな。なるほど。何を着るかではなくてどう着るかですからね。あ近い。発明ですね。気に入ってるです、ね。あ、そうですね。多分これ3回くらい、3回くらい行きますからね。どの編集しても入るように。どこで切っても入るからね。長さが142センチ。こっちが142センチ、はい、ですね、うん、幅が43センチ、こっちが43です、はいはい、あと頭に巻いてもよかった、はい、いろんな使い方もできるなと思って、はい、首回りだけじゃなくて腕回りもあるということで、はい、で、はい、あの、昨年からですね、このショートのタイプは展開してたんですが、うんうん、確かありましたよね、はいはい、うんうん、あの今年はね、このロングロングバージョンが新しくリリースされました、はい、ここちょっと出るやつ、ここちょっと、はい、ここちょっと出るやつが好きなんですよ、はい、これのロングバージョン、あ、このクシクシ感可愛くない？うん、しかも結構ここまでかぶせてくれてるから、うんうん、あったかさも、うん、これもカシミヤ、もちろんです、100です。おー、はい、アームウォーマーでカシミヤ100、よくない？そう、確か大人見えす、やっぱ素材がいいからですね。あ、でもそうですね、その雰囲気はやっぱり、ね、はい、質感がやっぱり出てると思います、と思います、はい、これでももうちょっと一発着てみようかなと思います。はい、黄色にします。黄色、はい、はい、行ってまいります、はい、じゃん、こんな感じになりました。おー、あのカーディガンの味変になるかなと思って、はい、あー、なるほどですね。カーディガン1枚だけでも可愛いんだけど、はい、ちょっとあの飽きるときにこういう色で遊んであげるといいんじゃないかなと思いました。はい、あえてオレンジ着ているってことですか？そうそう、この色合わせが結構は、せっかく発色がいい色だから、発色がいいものと合わせてあげたいかなと思って、うんうん、はい、あとあのカシミヤ合わせにしました。カシミヤ、カシミヤ素材合わせ、そうそうそう、ちょっと大人のね、遊びどころね、ハッピーな色なのに、うん、ハッピー野郎なのにカシミヤだよっていうね大人の余裕ですよ。確かにカシミヤでその色を選ぶってなかなかちょっと、ね、なかなかチャレンジャー、チャレンジャーですよ、ね、でもこの値段だったらチャレンジできるよね。あ、まあそうですね、はい、ね、まあ、こう普通にベーシックなものやってもいいと思うけど、せっかくだったらホリデーシーズンだし、うん、でさん、まずさらに、はい、そう、スペシャルコンテンツの虎の子さんがいるらしくて、あとですね、今回映画祭新商品ではカシミヤのね、ブランケット、ブランケット、カシミヤのブランケットです。おー、ふわふわ100で、ふわふわ、はい、お手伝いしますと、おー、はいはいはい、これ、はい、イリュージョンできるやつじゃないですか、シュッて隠れれるやつ、はい、すごい、結構、はい、どれくらいこれ幅、幅が210センチ、縦が、縦が150センチ、150センチですね、セミダブルくらいありますね、いきます、ベッド、はい、でかー、でかー、これなんで、こうね、ソファーにかけていただいてもいいし、うんうんうん、はい、これそのままね、かけて寝ていただいても、僕はもう家だと、もうこれちょっともこうやって、うん、こうやって、こうやってもこのままやって、そんなこういう、こうそんなそんな直寝ですか、直寝にベッドないの？そうね、かけたら眠くなっちゃう。あ、高いから、はい、でもペット行こう、はい、で色がですね、うん、2色いいね、はい、値段的には、はい、18万7千です。でもこれ、このクオリティでこの量で、このボリュームだって全然違うもん、うん、なんか指が沈むくらいにふかふかですよね。指が沈む、いいですね、いい感じ、すごい、これクリスマスプレゼントにもらったら点上げじゃないですか。いいんですか？
何の話してる？ありがとうそんないいのいいのそんなそんなえじゃあもう遠慮しなく大丈夫大丈夫大丈夫。丈夫まあ、ちょっと僕はこっちの方がいい好きですけどね。こっち？ああ、それ言っときますけど。はい、あ大丈夫よ。うん、あじゃあ全国の明智ファンの皆様、全国7人の明智ファンの皆様、明智はこちららしいです。はい、入江さん、はい、この商品なんですけど、どこで見ることができます？はいはい、商品はですね、新宿の伊勢丹の1階のフロアでもお取り扱いいただいてまして、うんうん、あとは、ね、ユナイテッドアローズのレディースのお店でもお取り扱いいただいてます。なるほど。はい、あとはいくつかのセレクトショップでお取り扱いいただいてまして、うんうん、エレガンスエイズのオフィシャルサイトに取り扱い店舗記載ありますので、はい、ご興味ある方ぜひご覧いただきますと、じゃあ概要欄に URL を貼っておきますか。はい、よかったら興味がある人はぜひ見てもらえたらなと思います。はい、はい、皆さんどのアイテムが気になったでしょうか。はい、ぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。あと私だったらこの色がいいとかね。そうです ね、はい、どの色が人気かちょっと私も見てみたいんで、はい、ぜひ書き込んでおいてもらえたらなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。